きましたね、すごい。そうですね、そうですね、上見上げるとちらほら銀杏が、銀杏の香りが漂ってきますね。そうですね、青学のね、秋の名物といえば銀杏ですよね。先週の日曜日に生放送を行いました。アーカイブにもありましたよね。そうですね、アーカイブにもありましたよね、はい、ということで今回はちょっと裏話なんかを聞けたらなと思いまして、生放送に実際にラボのお二人に来ていただこうと思います。お願いします。お願いします。お願いします。こんにちは。こんにちは。お二人はどんな仕事を生放送中していましたか？私は主にメインブースにタイムスケジュールを書いてたのと、メインのステージのところで中継のカメラをやってました。私はまあちょっとそのカメラのなんか紐を持ったり、まあ、あとは賑やかしをしてました。生放送では何人かそうですね、来てくださったんですよね。そうですね、メインブースのところには原さんが来てくださったりとか、あと高橋勝則さんもう来てくださってたりとか、すごい豪華でした。周りの様子とかはどうでしたか？盛り上がってました？やっぱなんか生放送ならではで子供にちょっかいかけられたりとか、ね、わちゃわちゃしてましたよね。、はい、わちゃわちゃしながら生放送やってました。惹かれます？惹かれそうだった今。ちょっと惹かれそうだった。でもやっぱあれでしたよ、メインステージの催しもまあ見てくださった方はいたけど、やっぱ駅伝になった瞬間視聴率がね上がってましたね。すごかったですよ、はい、人もステージに見に来てくださる方もすごい多かったですし、生放送見てくださってる方もすごい多かったです。ではまたいつ生放送するかわからないですけど、また生放送できたらいいですね。そうですね。では皆さん楽しみにしていてください、はい。